阿部サダヲは日本の俳優。千葉で生まれ育った阿部は高校卒業後に上京。22歳で劇団大人計画に入団するとすぐに舞台でデビュー。芸名は有名な阿部サダ事件から候補となった阿部サダヲから転じたものだ。舞台を中心に活躍を、2000年に池袋ウエストゲートパーク出演を機にテレビドラマや映画への出演を増やすようになる。阿部はクールで真面目な人やお調子者、情熱的な人など幅広い役をこなすが、どの役にもフィットしつつも異彩を放ち、阿部らしさを見る者に強烈に印象づける。先日の IWGP をはじめとして素材の王様や伊達天など同じ劇団の脚本家須藤勘九郎の喜劇作品に登場することが多く、舞妓ハーンでは日本アカデミー賞優秀主演男優賞を獲得した。またその工藤らと共に結成したバンドグループ魂ではボーカルとして紅白歌合戦にも出場するなどマルチな活躍を見せる。